ました。またまた、はい、何を今回はやらせようと。これやったんですよね、うん、前やったことあった。やったやった。今回は左手で右手の逆ってこと。じゃあ右か。俺右か。あ、そっちだって。右利き。そうです。右利きです。じゃあ全員で今度は今日左。左手でやることって普段授業とかでありますか？ないよ。でもね、やったことある。ちょっとなんか慣れてる感じで、完璧にならないように、うん、できない方でよく観察して書く、うん、癖にならないように。書き方じゃなくて、うん、何を捉えてるかってのがすごい大事。確かに手の方を教えてると思うんで。そうだ。脳のどこですか？脳脳脳だよ。右脳。右脳。こっち使うとこっちがどう？右脳左脳。右脳左脳。右脳左脳。もう頑張ってやるしかねえかな。やるしかない。よっしゃ、やるぞ。でーよっしゃ。じゃんけん、はい、最初はグーじゃんけんぽい。はい、ここでしょ。はい、ここでしょ。はい、ここでしょ。おー、2回目。すげー。いや、早いぞ。取れないよ。僕右手の置き場がよくわかんない。ダメだ。ちょっと待って、ちょっと待って。来た、羽毛来た。強弱。おっと、ピンタさん、ここはね、肩、頂点からの音を知っていく。面。奥に行く面。奥に行く面。さんどうですか左手、うん、いい。あ、いいね。いやでもね、あのいいいいかも。なんかかっこいい。もともとさ、バキって左手だよ。イザイさんもかなりがっつり乗せ始めましたね。なんかね、もういいかなと思って。え、でも形ね、一番合ってそうな感じ。嘘、マジで。わかんないけど。よっしゃ。調子乗り出し。あと半分ですね。嘘、早と半分。すごい、やっぱ意外にできるよな。うん、できて、いやできてる。この感じが合ってるのかな。おい、右手ポリス。右手ポリス。まだ釣ってます。いや、釣ったのは直って、今度なんかすんごいパンパップしてきた。ほんとだった。足が左肩だけでかい。佐藤さんどうですか？まだ欲しいけど、間違ってない感があるんだよ。ほんと腕を使ってる。慌てず、観察に基づかないと書けないんだ。逆になんか慣れてない感じが、スケール出てる感じ。うん、要するに今までのダメってことだよね。全然そんなことない。はい、あと1分で。あと1分で15分。右手回転。あ、それやる。5、4、3、2、1、はい、終了でーす。はい、はい、どこみんなでどこ、みんなどこ。終わり終わりだよ。
これ以上延長するともう生徒の示しがつかなくなっちゃう。確かに丸丸学院長いいですかそれの。ちょっとちょっとそういうのやめよ。そういうのやめようよ。学院長判断になります。いやそういうのちょっと意地意地。左手だったんですけど、それぞれ聞いていきましょうか。あ、じゃあ、宇野尾さんから。宇野尾さん。そろそろ、ここに、こういう面の変わり目があるぞっていうのを、向こうが言ってきて、宇野尾が察知して、左手で伝えてくれたんだよ。だから難しいけどね、かっこいい、かっこいいと。どうして、距離も出て、いける感がいい。いける感がいい。嬉しいけど。全部本当に、指も左手で書いたんですか。まあそこは私ビデオ情報してみましょう。ビデオ判定これから左手で書いてあー右手右手やって右手使ってる。僕はもう失敗してもいいから、とにかく手を止めないで、手数が半端じゃない。手数が半端ない。すごい。でも感覚的に書けたんですごい楽しかった。柔らかい、つながり、はい、すげえ。アルミの合わせもうまい。うまいよね。やっぱそこは変わらずだね。やっぱでも結局だ、手がどうだろうと脳で変わる。確かに。ああ、ほうほう。さあ、問題作。問題作。最初、ちょっと分かんなくなっちゃう。左手で書いてて。どうやって寝かしたの？手がすっていう。なんか、いいなと思って。焦らなくて全部。いいよね。どんな瞬間も焦らないでしょ。だからそこがなんか白黒の明快なさ色分けとかってやっぱ堂々としてるよね。はい、僕は大丈夫ですか。最初の5分は本当に手の動かし方が分からなくなる。そうですね。だんだん慣れてきて、おっしゃいけると思ったら顔でかみたいな。もう修正を開いてやられたら口ごろの前にたくさんもうね。そうそうそう。いつも割と線でパパパッと取っていっちゃう。で線が封じられるから、もう本当に面でいきたいけど面も濡れる器用さがない。そういう状況でも打破するっていうのはすごいよね。ね、ね、うんうん、お得意だぜ。そう、まあとにかく手数でなんとかしよう。逃げ腰になるのは良くないなと思ってピタッとしてますよね。勝負してる。戦った。疲れたけど、ためになったのね。ためになる。やってほしい。はい。だったら、またやりましょう。はい。はい。ありがとうございました。どうも。お疲れ様です。